皆さん、おはこんばんちは。ポリプおじさんです。ハムスターを飼いたいって言ったのに、なぜか実際にペットショップへ行くと、ハムスターにもモルモットにも目をくれず、じっとミニウサギを見つめるガサガール。皆さんにハムスターの飼育のアドバイスをいろいろといただいていたのに、気まぐれ娘で大変申し訳ありませんでした。この子に一目惚れしてしまったようで、どうしてもこの子がいいというので、ペットショップの店長さんに内金をお渡しして、この子を取り置きしてもらいました。クリスマスプレゼントなので、クリスマス近辺に引き取りに行く予定です。それまでの期間で、ウサギの飼育の仕方の勉強とお迎えの準備を急いでやりたいと思います。ガサガールはミニウサギをお迎えするのが楽しみで仕方ないようで、張り切ってこのミニウサギさんに早速名前を付けました。まだ小さいのでオスかメスかわからないそうです。私はあまりウサギの種類とかは詳しくないのですが、ショップの店長さんがネザーランドドワーフの系統かな、と言っていました。ガサガールがこの子につけた名前はこの動画の最後に発表したいと思います。それでは、ここからがミニウサギのお迎え準備です。まずはハムスターを飼うつもりで、先走って90センチの飼育ケージを買ってしまったポリプおじさんですが、どうやらこのケージはどちらかというと爬虫類向けだったようです。やっちまったなぁ。それに側面にはネジとか鉄の板とか貼ってあって、あまり可愛くないので、ガサガールが喜ぶように少しリフォームしたいと思います。ちょっとオシャレな感じで言うと、リノベーションしちゃおうかなって感じですかね。こちらは100均で買ってきたリメイクシートといって、壁紙の張り替えなどで使うシールです。ちょうど90センチ×45センチで良さそうなサイズでしたよ。これで殺風景な、この飼育ケージの雰囲気を変えたいと思います。ちなみに木製ケージなので、ミニウサギちゃんにガジガジにされるフラグが立っていますが、そんなの関係ねえ、そんなの関係ねえ、はい、おっぱっぴー、ということで、オーシャンパシフィックピースの広い太平洋のような心でミニウサギちゃんをお迎えしたいと思います。早速、このリメイクシートを飼育ケージに貼っております。ガサガールもお手伝いしてくれています。きっとミニウサギがお家に来るのが楽しみで仕方ないのでしょう。このリメイクシートを貼りながら、ガサガールと同じ小学2年生の時に、私も昔、雑種ですけど、コロという名前の犬を飼っていたのを思い出しました。生き物を飼うのは楽しい反面、いつかは必ずお別れをする時も来ますよね。私はコロが死んでしまった日は、一日中、学校で泣いていました。それでもコロと過ごした時間は今でも大切な思い出です。今回のミニウサギの飼育を通して、ただ可愛いだけではなくて、食事の世話をしたり、糞の片付けをしたり、生き物を飼育するっていう経験をガサガールにも体験してもらいたいと思います。とは、いえども飼育あるあるで、結局お世話をするのはほとんど私というオチになりますよね。ケージを置くのも私の部屋ですし、そうなりますよね。いいんですけど別に。私の部屋は、ポリプテルスたちもいるので、夏冬はエアコンで温度管理をしています。今は、23度を保つようにしています。コウサギは寒さに弱いようなので、エアコンで温度管理をしつつ、ウサギさん用のヒーターも導入します。もちろん、ウサギさんのお家も必要ですね。あとはトイレとか、トイレの砂とか、給水器、かじり器にペットシート、ケージ内にシクスノコに、チモシーという牧草、ウサギさん専用の餌とおやつ、チリトリとほうきのお掃除セットに、毛づくろい用のブラシ、ウサギさん専用の爪切り、他にもいろいろと準備をしています。と、まあ、いろいろと喋っているうちに、だんだん出来上がってきましたよ。
翌日、小学校から帰ってきたガサガールに仕上げのシールを貼ってもらうことにしました。